今日ゴールデンウィークの最終日の、まあ、大変お忙しい中、こんなにたくさんの皆さんにお集まりいただきましてありがとうございます。私、日本消費者連盟で今年講座カフェを担当しております松村と申します。不慣れな司会ですがよろしくお願いいたします。今日の流れをお話ししますと、最初、暴走する生命の、映画1時間ぐらいですね。でその後に15分ぐらい休憩をしまして、その後に、安田節子さんのお話、その後に質疑応答という形になっております。映画の紹介を簡単にいたしますと、2004年、今から15年前の、ドイツの映画でして、で、生命を操作する危険性、その時から映画の中で紹介されているので、あと推進する人、あと生命を操作することへの危険性、いろんなことがあるので深く考えて、その後に安田節子さんのお話を聞きたいと思います。よろしくお願いいたします。Adapt and change, and biotechnology is going to play a huge role into the future, and in my ability to stay here and make a living.But I have one particular argument that they never start discussing, and that is when I say that one of the main risk issues of genetic engineering is that 95%of all competent scientists in these fields are working for the producer side. And only 5% are really genuinely independent. They never discuss that. And that makes me suggest that maybe the situation is even worse, because I have no data for this. It's my own invention.The reason I mention it is, of course, that the day the percentages are 100 working for the industries and 0% that are really independent, then we have both a very serious scientific problem in society, but we also have a very, very serious democratic problem, as you may imagine and realize. この映画、上映権が上映権が必要だったんですけれども、今こうやって5000円でインターネットで上映権付きでついてますので、もちろん入場者分後でお払いしなければいけないんですけれども、ご興味のある方は購入されてみてください。後半に入りたいと思います。後半は私も尊敬する安田節子さんの話なんですけれども、安田さんは日本消費者連盟で、10年間遺伝子組み換えのことやいろいろな、すいません、ことに取り組まれて、今は食生活センター、先生食政策センタービジョン21を主催なさっております。ではよろしくお願いいたします。安田です。
今日皆さんと一緒に拝見したこの暴走する生命というのは、遺伝子組み換え、そして今私たちが直面しているゲノム編集も含めてですね、そういう問題の本質をとても分かりやすく提示したドキュメンタリーだったと思います。で、私これを見ながら考えたのは、緑の革命というのがありましたね。で、緑の革命っていうのは、成功したと言われていましたが、その後やはりこれは大きな失敗であったというふうに、認識されています。どういうことかというと、それまで、自給的な農業、農家が種を取り翌年の再生産のためにその種を使っていく、身の回りの資材でその農業が営まれる、そういうものが特に途上国でずっとこう続いてきた。それを企業が提供する種を買って、そして化学肥料と農薬を使う農業、それに転換させるのが、緑の革命の狙いだったというふうに思えるわけなんですね。で、そういう企業支配する種、その流れが遺伝子工学につながっているというふうに思うわけです。今全世界がそのコーポラティズムといいますか、企業支配の世界に変わっていくように感じています。水道の民営化にしろ、種子法廃止にしろ、卸売市場、それから森林、漁場、全部この公的なものが民営化に向かっていっている。これは世界中がそういう流れにあって、日本もそれに直面しているわけですが、種の問題という、これが今非常に私は遺伝子工学というものがどういうものか、そしてそれの影響というものを考えるにあたっても、根本的には企業がそういうものを支配していくという、そういう流れに対して私たちが、安全だとか安全でないとか、表示が必要とかっていうことは大事なんだけども、今の流れの根本的な問題に目を向ける必要があるというふうに思いました。で、あとこの映画ができたのが2004年ですから、それから15年経ったわけですけれども、今どういうことになっているかっていうところを、考えていきたいというふうに思います。遺伝子組み換えサーモンが出てきましたね。あれは遺伝子組み換えの最初の動物なわけです。今まではずっと植物だったわけですけれども、動物であると。で、その遺伝子組み換えサーモンについては、今年の3月それまで輸入禁止にしていたアメリカ政府が輸入を解禁しました。で、それに合わせて、カナダで、このアクアバウンティー社という開発した企業が遺伝子組み換えサーモンの生産工場を、最初にこのプリンスエドワード島というところに設置して操業を始めたわけです。で、カナダで創業して作った遺伝子組み換え鮭の卵をアメリカのこの会社の子会社で生産してアメリカで流通させる。カナダはもちろん認可してるんですね。そうするとそれは日本に輸出されてくる可能性っていうのは大変高いわけです。ですから厚労省などはすでに輸入されるであろう遺伝子組み換え鮭を、どうそれが遺伝子組み換え鮭であるかないかを判定する技術の開発に取り組んでいるんですね。今私たち鮭ってすごくポピュラーで、切り身の鮭もものすごく海外からたくさん入ってきてます。それにあとお茶漬けに入れたりですね、フレークにしたり缶詰にしたり、ものすごくたくさんの食品に鮭は使われていて、日本人が大変好む魚でもあるわけですが、それが、この遺伝子組み換えの鮭が入ってくるという可能性が非常に迫っている。これに対して私たちはこれをどう阻止するかということなんですね。で、表示をするのかということは、まずもちろん流通させるにあたっては絶対表示させなきゃいけないけれども、切り身以外は表示しないかもしれない、その辺のところを政府ときっちりやっていかなければいけないというふうに思うわけです。さて、今遺伝子組み換えの植物の方で問題なのは、遺伝子組み換えの大豆っていうのがもう日本は、この大量に輸入しているわけですが、開発された遺伝子組み換えの最も多いのは除草剤耐性
グリホサート、モンサントが開発した除草剤、ラウンドアップの主成分であるグリホサートに耐性を持つ大豆や菜種が非常にたくさん、商業流通しているわけですね。でそれは今までその遺伝子組み換え大豆を食べたらどういう影響があるかっていうことを問題にしてたわけですけれども、グリホサート耐性ですから、グリホサートという全ての植物を枯らす除草剤がこの作物を、遺伝子組み換えの作物は浴びても枯れないということで、何が問題かっていうと、このグリホサートがその作物に大量に残留しているわけです。そしてこのラウンドアップは世界で一番売れてる除草剤ということで、それは工程の管理だとか公園だとかね、いろいろなところでもすごく使われてきた。そのグリホサートの有害性というのが、まあ、今、非常に大きな問題になってきたわけですね。でレジュメがお手元にあると思うので、目を通していただきたいと思うんですけれども、2015年にWHO の、がん研究機関が人に対しておそらく発がん性があるというグループ2A というのに分類しました。そして、2018年にフランスのカーン大学では、補助成分が、まあ、ヒ素などの重金属を含んでいる、あるいはこのラットの腸の微生物層に大きな変化を引き起こすというようなことも発表しています。フランスの機関が調べたのは、大量に農薬を使用するその農村地域で3つの特定された農業の盛んな地域の子どもたちが、まあ、四肢、まあ、手足ですね、手足に非常に問題がある危険な子どもが3人から8人はいたということで、それらは、まあ、農薬とか除草剤にさらされたことを聞くことによるものである可能性が高いと指摘している。で実験室の実験ではグリホサートがカエルの肺に四肢奇形を引き起こすということが示されていると、そういうことで関連性が強く疑われるというふうに言っているわけです。そしてパワーポイントをお願いします。でこれが今大変な大きな問題になっているのは、アメリカのカリフォルニア州の工程管理人であったジョンソンさんという、まあ、黒人の男性なんですが、その方が長年ラウンドアップは安全な農薬だと書いたわけですね。でそれを使って雑草管理をずっとやってた。でその結果ですね、彼は、悪性のがんになった。でこの手をがね、報道されてこのボコボコの腫瘍ができた。これは全身にできて、まあ、余命あと 何ヶ月とか何年だか、すごく短いことがお医者様から言われてると。それで彼はそのモンサントのラウンドアップは非常に安全だって書いてあって、そう宣伝されてきて信じて使ってきたのに、実はすごい有害性がある、発がん性がある、モンサントの内部資料では発がん性があることを知っていたにもかかわらず、それを隠して安全だと言って売ったということでですね、ここで出た陪審 のあれでは、彼にこのモンサントに対してその懲罰的賠償ということで、まあ、日本円にして320億円の判決をしたと。大変な額ですね。でもモンサントはこの後提訴するわけです。そしてその賠償、懲罰的賠償額は減らさせた。それでも日本円にして80億は彼に払わなきゃいけないと、こういうことになって、同じようにラウンドアップを使い続けてきた人たちがずっと提訴してですね、最初何百だったんですけど、今1000を超えてるんですよ。それで、まあ、これが大変に大きな、まあ、問題になっていってるということなんですね。で、まあ、これに続けて今度はサンフランシスコの連邦地裁、ハーデマンという人がやはり同じようにヒーホ事件リンパ腫というこの同じように悪性のがんになった。そして彼にも対しても8000万ドルの賠償の命令が出たということで、まあ、モンサントがバイエルに買収されましたけれども、ついこの間は、このバイエル の経営者 の総会があったんですね。バイエルの総会があった時に、株主たちが今まではその CEO とその経営陣を高く評価してた人たちがですね、55.5% がこれをやめろ、
モンサントの買収したことは大きなバイエルにとっての失敗である。事実、株価は急落しているんですね。ですから私は生きてる間にモンサントが亡くなるのを見てから死にたいと思うんですけど、いよいよ生きてるっていうことで、バイエルはママを掴んで、バイエルも消えるのかなと思って期待してるところですが、そういうふうに、非常にこの、モンサントが遺伝子組み換え作物と一緒に、販売したラウンドアップが今大変な問題がこう明らかになって、世界中で規制あるいは禁止という流れが続いているわけです。で、インドでも今日 の映像にもありましたけども、もうケララ州というところがグリフォサートの禁止と、それからこの4月にはですね、カリフォルニア州のソノマという市がですね、ラウンドアップを禁止したと、そういうふうに次々と禁止していく流れがあるわけです。そして、各国の規制ですけれども、今度は国のあれ、南米のコロンビアなんかはですね、これもちろん禁止した。スリランカもこれが腎臓の悪影響、さっきの重金属が含まれるっていうね、研究がありましたけれども、腎障害がすごく出てきていると。それでグリフォサートの、禁止と、輸入を禁止と。イタリアでもそういうグリフォサートの使用禁止や、プレハーベストというアメリカで、今行われている収穫直前に小麦だとか、菜種だとか、いろいろな作物にかけて枯らして、そして、刈り取りがぶどう狩りできるようにですね、やるような、そういうラウンドアップを大量にまくやり方が、収穫後の作物に大量に残留すると。だ、そういうことをしちゃいけないと。日本はいけないんですよ。日本はそれしちゃいけないことになったんです。そういうふうな次々と禁止になっていってる。ドイツもグリフォサートの禁止をすると。オランダ、フランス、スイス、ドイツ、ホームセンターでの販売を禁止した。ベルギー、バミューダ諸島、バンクーバー、スウェーデンなどが個人での使用と販売を禁止した。それからフランスは今年の1月、グリフォサートとその関連商品を即時販売禁止したと。世界中がこのグリフォサートの危険性を認識して規制をかけているというところです。ちょっと次お願いします。で、一方日本はじゃあどうしたか。これですよね、情けないのは。2017年日本はですね、大幅に緩和したわけです。で、もう本当に出ましたよね。遺伝子組み換えのその大豆というのは 20ppm に6から20、今もずっと前になったんですね。日本がアメリカ大豆を輸入するためにこの、ラウンドアップ耐性大豆を輸入するために6だったのを20にしたというようなこともあったんですけどね。天才なんかも遺伝子組み換えのものが入ったのを15にしたとか、菜種もこうやって30にしたとか、バンバン増やしてるんですが、それ以外に小麦が、ね、5が30になったってね、すごく痛ですよね。大麦も増やした。それから、ごまなんていうのは、200倍にしたし、ひまわりは400倍にしたと。こういうふうなものはみんなプレハーベストなんです。収穫直前に巻いて枯らして収穫しやすくすると、こういう使い方をしている。ですから、小麦なんかがですね、日本はね、小麦こんなに緩めた大量にプレハーベストしたりするアメリカの小麦、カナダの小麦、これ大量に輸入して、だからパンから出る、食パンから出たってね、この間農民連の、実験結果でも出てましたね。ですから、カナダはこういう状態ですから、イタリア のバリタっていう、なんかこうヌードルのパスタ、そのメーカーはもう輸入しないって言ったんですよ、あっちから。カナダ のデュラセオモリナっていうのはとても品質がいいんだけれども、プレハーベストしてるからイタリアの人はもう食べない、だからカナダからの輸入はやめたって発表したんですよ。世界中がそうやってみんな大変に心配して規制をかけて輸入禁止にしたり使わないようにしたりしてるのに、日本だけがこれをバンバンと緩めてる。アメリカからの穀物輸入を滞りなく受け入れられるように、向こうがたくさん使って残留が増えれば日本の基準を緩めて受け入れるってことをやってるんです。すごく私はね、腹が立つんですよ。危機的な感じがするんです。
こういうことを日本だけがやってるんです。日本の消費者たち知らされてないんですね。まあ、そういう私は大変恐ろしい問題がこういうふうにあるというふうに思うわけです。で、次です。で、さっき、企業が種を支配する、すべて企業コーポラティズムと言いましたけれども、そのようにですね、今や企業がものすごい国境をまたいでいろいろな国内で関税をかけたり、食品安全規制でその国が決めたもの以外は入れないというふうなルールが前はあったわけです。今は関税もいけないこと、その国独自の安全規制もなぎ倒して、輸出国の決めた基準は輸入国もそのまま受け入れろなんてとんでもないこと言ってるわけですよ。本来自由貿易というのであれば輸入国の基準を守って輸出するのが筋でしょ。それがいつの間にか輸出国のアメリカのそのゆるゆるい基準、まあ、アメリカはご存知のように回転ドアと言われて、企業のトップが規制当局のトップに入って規制を緩めてまた自分の企業に戻る、ぐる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 回る回転ドア人事なんですよ。そういう中でアメリカでも遺伝子組み換えの表示がずっとできなかったんです。オバマが大統領になる時の公約が遺伝子組み換えの表示っても入ってたんですよ。でも彼ら大統領の期間中ついにできなかった。そういうふうに、企業から献金をもらって、それで大統領選戦う大統領候補は民主党であれ共和党であれ、誰が大統領になってもモンサントの言うことは聞かすことができるってモンサントの CEO が豪語してるんですから、そういうふうな中でアメリカは世界で最も緩い規制、それをそのまま受け入れるのが日本なんですよね。で、まあ、このようにそういうその企業が、今どういうことになってるかっていうと、この彼らね、モンサントとかね、バイエルとかダウとかデュポンってみんな農薬メーカーでしょ、ね、彼らが、ね、今やね世界の商品種子市場のトップなんですよ。ほとんどを支配してる彼らが。これは2014年のデータですけど、モンサントが 26.5%、 デュポンが 18.5%、 シンジェンタ、これはスイスのね千葉会議が前身ですけど、これが 7.8 と、こんな風にしてた上の方のトップ、そして下の方に今農薬メーカーのバイエルが入っていて、彼らこの7社だけで7割以上の世界の種子市場を占めてるんです。そしてなんとこのモンサントとバイエルが、合併合意して、去年これが正式に国際的に、この認められたんですね。でデュポンとダウはその前にも合併してる。そしてシンジェントは中国のケムチャイナという巨大な企業が買収した。もうこれらがですね、3つか4つの企業がさらにこれより寡占化を進めて世界の種を支配しているということなんです。なんで彼らは農薬や薬やそれじゃなくて種に目をつけたのかと思う。なぜだと思います？種子市場というのは非常に小さな市場だったんですよ。ね、マイナーな、ね、みんな大体農家は種を買わないで、この自家採取したりとかして、たまに種買っても自分でまた自家採取して、その種があまりうまく働かなくなるとたまにまた買いに行くと。だから種の市場というのはとっても小さかった。それが彼らがなぜこのように種市場を支配することに強い欲を持っていったかということを考えていきたいと思います。次お願いします。でまあ、農薬メーカーがね、このトップが種ではモンサントになっていて、そして、デュポンが3位ですか、2位ですね。でバイエルっていうのは農薬では世界一なんです。そのバイエルとモンサントが一緒になったんですね。次お願いします。でこのように、このアグロバイオ企業というのが世界中の種会社市から買収して、みんな種会社小さかったんですね。それを次々と買収して、こういうふうに今ごく限られたものにこう凝縮されていっちゃった。だから日本の酒田の種とかね、タキとかってあるでしょ。あれらだっていつこうこれらの傘下に入るかわからない。まあ業務提携したりしてますからね。次お願いします。で日本が、アメリカの入って呼びかけに応じて TPP という
ね、環太平洋パートナーシップ協定というのがあって、それに呼び込まれて入ってきましたね。でその時に入ってた TPP 協定の中に、まあ、遺伝子組み換え品種の承認を促進することっていう項目があるんです。自由貿易協定で遺伝子組み換え食品の承認に関する条項が入っているのは TPP が初めてなんです。つまりアメリカの意向としては、この遺伝子組み換えを加盟国にバンバン承認させて輸出していきたいっていうのがあって、日本はそれをそっくり受け入れて、日本がですよ、今309って言って、もっと今はもっと309なんてもっと上増えてるんですけど、これ見るとアメリカより多いでしょ、うん、世界一承認をしてるんです。まだアメリカが承認してなくても、向こうの企業がアメリカ政府と日本と同時申請してると、向こうがもうちょっと安全性に問題があると引っかかってても、日本はもう即承認で、スイスのシンジェンタが申請する、それも承認する、世界中から申請を受けたのバンバン承認するから、世界一なんです。ただこれを見て、まあ種会社が日本に入ってきたら遺伝子組み換えの生産をしようと思えば、これら承認受けたものはすぐ日本で生産できるけど、こんなに世界一承認してるにもかかわらず、日本の生産者はこれを使っていない、生産していないということは、とても私は心強いと思うんですね。で農家が遺伝子組み換えを生産しないのは、消費者が嫌ってる、消費者が食べたいと思う人はほとんどいないってことですね。買いたくない、そういうその社会的に遺伝子組み換えはいらない、そういうふうに思う人がたくさんいて、そしてその気持ちを、農家さんが知っていて、遺伝子組み換えは生産しようとしてないわけです。だからギリギリのところなんですね、世論なんですよ。私たち日本人の消費者は遺伝子組み換えは食べたくない、絶対買わない、そういう思いが強いってことをこういつもアピールしていく必要がありますね、こういう状況になるわけです。次お願いします。そして遺伝子組み換えも開発から20年、応用化から始まって20年近く経ったんだけれども、どんなことが分かってきたかってことです。もうほとんどこれはね、安全性審査っていうのはなきに等しい、実質的同等性というで、モンサントの重役が、顧問弁護士ですね、顧問弁護士が作った安全性評価なんですよ。でそれはどういうのかっていうと、遺伝子組み換えをする前の親の代、親と組み換えた親が姿形が同じであればいい、新しくできた細胞の中にできたタンパク質がこれまでにアレルギーを引き起こしたという事例がなければいい、そんなことでね、もうほとんど実質的に安全性評価とは言えないような、そういう内容のものでバンバンと認可していったわけです。でその後今分かってきたことは、具体的に食べ続けてる私たちに何が起こったか、家畜に何が起こったか、動物実験で何が起こったかってことが明らかにされています。カナダのシャーブルク医科大学の産婦人科のお医者さんたちが調べたら、食べた遺伝子組み換えの殺虫毒素と、でトウモロコシいっぱい買ってるでしょ、家畜に日本はたくさん食べさせてますね、その遺伝子組み換えの殺虫トウモロコシを食べた家畜の肉、卵、ミルク食べてるわけです。どうなるかって誰も調べられないって、さっき、ノルウェーの研究者が食べた後どうなるかを調べてるいましたよね。私たちまさにあのラットと一緒でしょそれで、ね、そのどうなったかって言って、水深側は食べた殺虫タンパクは腸液で分解されてアミノ酸になっちゃう、だから、これは人間に毒素として働かない、こうして安全だと言ってる。ところが妊婦さんの血液を調べたら、93% の女性の血液の中にこの殺虫タンパクの分解物が見つかってる、みんな入ってるんですね。そうすると腸壁からこの殺虫タンパクが吸収されて巡ってるってことでしょ、さらに胎盤のこの最大血からも検出されてるってことは、胎児にも行ってるってことでしょ、こういうことが分かったんですよ。これすごい衝撃的なことですね。だから水死側が言ってるのは本当にもう表面的な部分だけ、
実際具体的に何が起こるかっていうのは、まあ、こういう調査研究がなされ、本来なら応用化の前にしなきゃいけないことを食べて食べさせられ続けた結果今分かってきたということですね。でロシアの科学アカデミーのイリーナ・エルマコバという先生がやった実験は、非常に生まれる時の子どもの死亡率っていうのがもう半分以上死んじゃう。その映像お願いします。これは下が生き残った子ネズミなんですけど、まともな餌を食べた母ネズミから生まれたのと一緒に生まれたのと比べると成長が遅くて臓器のと脳の重量が小さくてなおかつすごく凶暴、つまり体が気持ちよくないんだと思うんですね。不具合がある、不定収束っていうかね、人間だったらなんか具合悪いからイラついてる、だからこう兄弟同士で噛み殺しちゃったり、尻尾噛みかじっちゃったりってすごくその精神が不安定だってことをまあおっしゃってました。次お願いします。それからこれはフランスのカーン大学の実験で、遺伝子組み換えのトウモロコシを食べさせ続けたネズミと、それから、まあ、それ先ほどのグリホサート、もうグリホサートを大量に使っていれば水の中からも出るわけです。それは最終的には飲料水にも入るわけですね。だから飲料水としてもこれを飲ませていく。だからあっちは遺伝子組み換えトウモロコシを食べて、これは遺伝子組み換えとラウンドアップ水溶液、これはラウンドアップ水溶液だけ、みんな腫瘍ができたんです。巨大な腫瘍がね、すごい大きな体の4分の1ぐらいの大きな腫瘍、みんながね、4ヶ月目からバタバタと死んでいった。200匹のネズミを使って実験したというわけですね。でモンさんとはラウンドアップは安全な農薬だって言って、いたんですけど、そこが動物実験の結果は3ヶ月やめてきた。でこれはずっと生涯やったら4ヶ月目から腫瘍ができる。おそらくモンさんとは4ヶ月前から影響が出ることを知ってたんじゃないかって思うんですね。まあ、そういうことで、これも大きな、まあ、衝撃を与えました。そして、この環境、アメリカの環境医学会が、まあ、世界中のたくさんの動物実験のデータ研究論文を精査して、その結果、この遺伝子組み換えは免疫力の低下、子孫の減少、肝臓腎臓の解毒器官の損傷が起きているということで、遺伝子組み換えアメリカでは標準もなく大量に食べているけれども、これはモラトリアムも一時販売停止にして、そして長期の安全性試験をして全面表示をしなければいけないってこと警告してるんですね。でもまあアメリカはご存知のように、企業の力が圧倒的に強い、政治を私物化してるわけですから、そういう状況の中で、まあ、それが実現まだできてない。 EU では、この遺伝子組み換えの、承認を EU の、評価する委員会があるんですけど、そこが OK って EU 指令で出したら、加盟国28カ国は全部それを承認するってことになってたんです。ところが遺伝子組み換えのトウモロコシを承認するっていう出した判断に対して加盟国がすごい反対をしたわけです。 EU 指令に従わない、それで初めてのことなんだけども、じゃあこれについては加盟各国がそれぞれ国民と相談してこれをどうするか決めてくださいっていうね、そういうことになったんだ。そうしたら、加盟国のうちの19の国が遺伝子組み換えは流通させない、ね、我が国ではこれは認めないってことを出した。すごい懸念が強いわけですね。いや、そういうことになった。そしてドイツ、イタリア、フランス、オーストリアは禁止して、ロシア、ウクライナ、アゼルバイジャンも禁止して、スロベニア、アルメニアも GMO 不使用宣言。スイスは EU 加盟国ではありませんから、これは外れてたんですけど、国民投票制度がある。国民投票制度で、禁止しました。まあ、そういうことですね。次お願いします。さて、この企業が、世界の種を牛耳ってるという現実、それから、まあ、緑の革命以来、この、農家の自給的農業を外部資材、企業の資材、種、農薬、化学肥料、これに依存する農業に切り替えてきたわけですね、企業の思惑として。そして、それらの彼らが、どういうことを考えているかっていうと、農家の種取りも禁止したい、
ということで、ここにありますようにね、植物新品種保護条約というのは新しく開発した新品種については開発者の権利を守る育成者権というのがありますが、その育成者権を保護するそういうため の、まあ、この国際条約です。でこれをですね、先ほどの種会社種苗連盟、国際種苗連盟というのが主導してこれを大幅に改定しました。91年やったわけです。その改定の中身がどういうことかといいますと、農作物が各430種というごく限られたものについて権利を認める保護するってなってたのを全植物種に広げる。そして、まあ、遺伝子工学も発達したけど、細胞一つにも権利を取れる。卵子、細胞、精子、いろんなもの使うわけでしょ。そういうふうなものでも全部認める。そして収穫物にも権利を認める。種で育成者権の権利を取って、それでできたものについてその収穫物にも権利を認めるという。ですから南米では50万の農家がモンサントが遺伝子組み換えの特許のかかった種を農家が買わされた挙句、それでできた収穫物からも、3% でしたか、この技術使用料としてそれをお金を収穫物から取ってる。これ二重取りじゃないか。もうちゃんと特許を知的財産の分について支払っているのに、収穫物からもその販売額からもお金を取ると、税金のように取ると、これは二重取りでおかしい、そういう闘争をしているわけですね。だからそれはその根拠はここのこのユポフ条約という、ここの91年の改定にそういうふうになっているんです。さらに問題なのは育成者権だけだったのに特許権も認める、二重保護するということで、例えば DNA の配列については育成者権で登録しておいて、それの形質については特許で抑えるということをやるわけです。そうすると在来種で例えばオレイさんのひまわりがあったとする。そうするとそれで特許を持ったのがサンジーンという会社があるんですけども、その会社が言ったことはこれと同じようにオレイさんの多い品種を作った一般の農家がいたと、在来種で。そうしたらそれは我々が申請してきた登録品種の権利侵害請求しますよ、こう言ってるわけですね。だから似たような性質、形質、その形質に特許をかけちゃうと在来種も危ないということになるんです。とここまでこう聞いているとなんかすごくおかしい、間違っているっていう気になるわけですね。やってることが、彼らは開発者の権利というのは十分に前守られなければならないって言うけれど、それっておかしいんじゃないのって。さっき映像にも出てましたけれども、あのキンブレムさんが言ってましたね、アメリカの弁護士のね、彼が言ってたようにその植物が持っている、あるいはその生命体が持っている特質っていうのは人間が作り出したものじゃない、神様が作ったものかもしれないし、何世代も経ていく間にそういうのをこう獲得していった、そういう自然のものなわけでしょ。でそれをたまたま遺伝子解析してこの遺伝子のこの場所にこういう性質があるって見た、それを見つけただけでですね、切ったり貼ったりしただけで俺のものだ、全部俺のものだということができるのか、非常に、まあ、生命の冒涜というかそういう気がするわけですけども、まあ、そういうことへ進んでるわけです。そして農家の自家採取の禁止、農家の自家採取は例外だったんです。ずっと、ね、再生産して翌年の種を取ってまいてって、それは農家さんがやるのは当然認められるべきだろうとなってたのが、ここに91年改定にバーンと入ったわけです。で日本はお米 の、 あの種取りっていうのはもう昔はやってたんですけど、今はあまりやらないで、それこ そ、 その公的機関、種子法に基づいて公的機関が提供する種もみを買ってきてお米を作るということをやってきたので、自家採取する人っていうのは1割もいないんですね。でも1割はいるということや、果樹なんかの場合はこの自然あの何て言うんですか、栄養繁殖じゃない、そう栄養繁殖、あの接ぎ木したりね、いろんなことしてこう増やしていく、
これ農家がやるわけですね。そういう習慣があるから、農家がそれをしちゃいけないっていう禁止するってことは大きな、まあ、混乱をね、あの、来たらすということで、それはずっとこう出遅れてたわけです。任意規定だったから。ところが去年の5月、農水省は禁止の方向へ向かうと180度転換する。で、今のところは禁止の植物種をリストアップしている。この禁止項目に上がっている禁止は農家は種取りしちゃいけない、罰金払わなきゃいけない、これを増やしていくって言ってるんですね。私たちはその農家の種取りを禁止するという方向ってのはとんでもないってこう思って、まあ、政府との交渉のね集会なんかにも出たんですけども、まあ、農水省が言うには、そのリストに上がってできないのを、今売られてる野菜なんかでもトマトとかキュウリとかナスとかいろいろあるわけですけれども、それは全体の野菜の中では 8.1% ぐらいしか登録品種じゃない、あとはそうじゃないから、そんな急に皆さんの食べている野菜が、農家の種取りのできないものになるってことはないよってこう言ってるわけです。でもですよ皆さん、日本のお野菜の種は8割がハイブリッドです。 F1 種です、売ってる種は。でこれをまいて芽が出て、ね、穴が咲いて種ができて、その種を取ってまいて、まいたら芽は出ますよ。だけどそれは元の買ってきた作物と同じ性質のものは出ないでしょ、ばらけちゃって。中にはあるから、ね、あの根気強く選抜すればできるんだけど、まあ、普通はそれはしないから毎年買うということですから、ハイブリッド F1 種なのか登録品種なのか、ごくわずかの在来種だけが自由に種取りできるという状況になるということなんですよ、これから、まあ、そういうふうなことで、結局その国際条約を使って、それから自由貿易協定を使って、彼ら企業、大企業は農家の種取りをさせない、そして自分たちの種に公的種子も自家用の種も使わせないで、企業の種を買う方向に持っていってるわけです。そしてその企業の売る種は品種登録をしている種か、特許のかかった種か、特許のかかった種には GM の種が多く入るわけですね。そしてここで問題なのは生命特許ということなんです。生き物に特許をかけるということがいかに理不尽か、私たちは思わなければいけないと思うんです。でこの自由貿易協定 TPP はじめ各 FTA にはこの EPOV91 年の改定を批准するように義務付けると、批准を義務付けるという条項が必ず入ってるんです。次お願いします。で結局特許を制するものが種を制する、種を制するものが食料を制する、食料を制するものが世界を制する、これが、まあ、アメリカの外交戦略、CIA の文書にも書いてあるわけですね。次お願いします。で主要先進国はこの種に、種の自家採取は農家には認めないとなってるって農水省は説明したんですね。確かに EU は自家増殖はつまり種取りこれは認めない、オランダも英国も認めてない、だから日本もそうするんだってこう言ったわけですけれど、農水省のちゃんとこの資料に例外作物って書いてある、農家の種取りができる例外作物、それは飼料、穀類、ジャガイモ、油料及び繊維作物、ほとんどの基本的な作物は農家の種取り禁止の例外なんですよ。大事なものは例外なんですよ、ね、これは当然の考え方なんです。でも野菜についてもあのレジュメの方に書いてあったと思いますけれども、あのノーパテントっていうね、特許はいらないキャンペーンっていうのが、ヨーロッパでこの穀類以外の野菜は種取り禁止っていうふうに、ね、なっているはずなのに、シンジェンタのトマト、これはチリとペルーで、見つかった非常にビタミンの多いトマト同士を掛け合わせたそういうトマトを売り出した、これ特許かかってるんです、自然の育種ですよ、でそれを特許かかってる。でヨーロッパの人々がこれに対して大反対をして、そしてついにこの特許を取り消させた。ブロッコリーについても同じようにみんな潰した。だから
野菜に特許をかけて、そしてこれ普通の野菜なんですよ、ね、秀樹君みたいじゃないんですよ。だから日本もそういうこと起こると思ってください。この流れでいけば、だ海外ではもうそういうすごい戦いをしてるわけです。あの今回、ゲノム編集ということで、ゲノム編集ということで、まあ、あのアメリカはこの遺伝子組み換えではない、その先の次の次世代の技術ですね。でこれはもうゲノム編集です、やったものには規制しない、もう応用化も始めてる。しかし欧州の司法裁判所はこれは遺伝子組み換えと同じように規制すべきだと言っている。ニュージーランドも、まあ、そういう規制をすると、ドイツも、規制、あの遺伝子組み換えとして規制すると言っている。で日本はですね、アメリカと同じです、いつもアメリカと一緒、ね、それでゲノム編集を推進するということで、自然界の突然変異と同じだ、ゲノム編集は狙ったところのごく少ない塩基単位のところを狙い撃ちして、ね、導入したあのメッセンジャー RNA というハサミの役をする DNA を分解する酵素、ね、それを作るものと、それからその目的に遺伝子の遺伝子配列を認識するものを一緒に入れて、そして狙ったところを正確にこう切り取る、破壊する、そういうまあ技術で、これは自然界でも時たまそういうものを欠損したものが生まれる、ね、例えばアルビノっていうね、色素を失ったものが白いライオンとかね、出てるじゃないですか、魚でも。そういうふうに何かこう光配、細胞分裂したり紫外線を浴びたりして、それでその欠損するものが生まれたりする。それと同じだ、自然界が起こってると同じことを、遺伝子工学でやってるんだ。だから自然界のものと同じで遺伝子組み換えではないという主張なんです。多分ですよ、そうか、自然界でも起こるんだ。で彼らはさらに通常育種でも放射線照射したり薬剤につけて突然変異を起こして、それで新品種を作ってきてるんだから、それとも同じじゃないか。さあどう反応しますか皆さん、これに対して。突然変異っていうのは稀に起こる、稀に起こるって通常なら淘汰される。でもこれはそうじゃない、突然変異を大量に人為的に作って、それを環境に大量に育成して、我々がそのあれをたくさん食べていくということになるわけです。放射線照射で生まれた通常育種の新品種は境内を何世代もこの安全性を確認してるんですね。で彼らが言うには、私たちがね、このゲノム編集で問題なのは、導入遺伝子を入れてないから遺伝子組み換えてないっていうけれども、これをゲノム編集をするときにはたくさんのウイルスの遺伝子を使うんです。マーカー遺伝子だとかね、これは抗生物質耐性遺伝子だとか、あの深海クラゲの発光遺伝子だとか入れたり、それから、その植物体に入るためのベクター、これもウイルスから取ってるし、いろんなものがみんなウイルスから入ってるんですよ。でそういうものどうするの、中に残ってるじゃない、これ遺伝子組み換えじゃないの、長い配列を入れたら遺伝子組み換えだって、それは短かったり潰しただけだったら問題ないって言うけど、そうじゃないし、いろんなもの入ってるでしょうと、これに対して彼らは何て言うかっていうと、それを戻し交配していけば排除できる。もう一つ、はい、戻し交配ってこういうことですね。あの親の A から、まあ、あの親の A と A' がやって F1 ができますね、違う品種のね。その F1 から今度また親に掛け合わせる A に、そして B1 が生まれる。B1 をまた親と掛け合わせる。だんだんこの色が薄くなっていくでしょ。で、このように入れ込まれた特徴ある遺伝子がこうだんだんと薄くなっていくと、親から親と戻していくと。これするから変な遺伝子いっぱい、毒ウイルスの遺伝子とかいろんなの入ってるけど、だんだんいつも親と親に掛け合わせて、元の親と掛け合わせていけば、戻し交配でそういうものがなくすことができる。こんなのものすごい時間かかるわけです。
やるのかしら本当にと思いますよね。アメリカの、ゲノム編集のジャガイモなんかやってるんですかね、そんなこと。とてもそうやってると思えない。まして動物、家だったらば動物の場合にはこの、受精卵を使うしかない。受精卵に注入して卵活が行われていって、そして、それで、この組み換えのこの生命の、あの卵活も割と入ったってことが分かったら、それを今度は子宮に戻して、ね、でそして子供が生まれるっていうこうやるわけでしょ。でそれらはあのどういうふうに考えたらいいかってことですけども、その卵活するときにこの受精卵が分割するっていってものすごく不安定なんですよ。全ての遺伝子が動くわけですから、これから生命、ね、体になろうとしてる、そのすごく不安定なところに変な遺伝子が入ってくるわけですね。ウイルスの遺伝子だったりいろんなのが入ってくるわけでしょ。そうすると卵活の中の細胞が死んじゃうものが出てくる、ボコボコになっちゃう。そうすると何が生まれるかって分からないんですよ、その変なのが。だから遺伝子組み換えと一緒なんです。まだ安全の確認ができてないものを応用先行で、そしてそれを一刻も早く特許を取って、そして、まあ、この儲けようという、まあ、企業の思惑があるわけですね。だけれども私たちが主張していかなきゃいけないのは、安全の確認が取れてないものは応用化すべきでないし、そして、私たちは遺伝子組み換えの時の彼らはね、失敗を学んだ。何を学んだかというと、消費者メリットのあるものを作れなかった。で除草剤耐性と私たち関係ない、殺虫毒素出すのは農家の問題でしょ、そっち関係ないでしょってね、そういうふうなところがあって、今回は、ゲノム編集では少々メリットだ。肉がいっぱいついて、タイや風が安くなる、お肉のいっぱいつく牛肉、ね、牛豚で肉が安くなる。そうなんだろうか。さっきありましたよね、牛の皮のできた豚だとか、ね、やたら肉がもりもりついたり、家畜とか、だそういうものが、例えば肉がもりもりつく牛は出産が大変なんですよ。母牛死んじゃうから、だから帝王切開で生まれた子供は舌がすごい肥大してて呼吸困難で、体が通常より大きいから足が悪くなって歩けなくなる。そういうことをしてまで肉がね、今よりもっと食べたいのか、私たちはそういう食物を望んでるのか、そういう反倫理の動物を作って食べていきたいのかということなんですね。だから私たちがやはりこの遺伝子組み換えやゲノム編集についても、やはりこの自然界を破壊し、そして倫理的にも大変問題がある動物福祉の面でも、そして食べ物の安全としても、環境の保全のためにも非常に問題が深い、そういう議論なしに日本の政府はこれを応用化しようとしている。これについてこのまま特に反対もないまま流れていけば、私たちはまさに遺伝子組み換えのこの二の舞をね、ゲノム編集でもして、それこそ取り返しがつかないことになると思います。食べて人がどうなるかという因果関係の証明はできない、ね、だからヨーロッパは予防原則なんです。疑わしいものは予防的に規制をして守る、その考えがなければ白黒という判定が出るまでは何もしないのかってことでしょ。たくさんの規制を出した後にようやく社会の批判に耐えられなくなって規制するっていうね、今まで日本ずっとそうだったんですよ。農薬にしても添加物にしても遺伝子組み換えにしても、これを墓石安全っていうんです。死者が出た後にある安全、墓石がいっぱい立った、ね、そういう日本のままでいいのかってことですよね。だから予防原則でゲノム編集にも皆さんがどうか立ち向かっていただきたいと思います。時間が来たのでこれで終わりさせていただきます。ありがとうございました。日本の抱える農薬の問題から遺伝子組み換えゲノム編集までありがとうございました。これから、すぐ質疑応答の時間に入りたいと思います。手を挙げていただきます。モンサーとの問題で、モンサーが潰れかけるってんじゃないかってことだったんですけど、一つ心配なのは、
ゲノム編集クリスパーキャス9の特許が、ブロード研究の方に特許を持ってますよね。そうすると今後その、ゲノム編集を使った研究者は、いやどのくらい取られると思いますかって聞いて、いやそんなに取られないだろうと言われる、取られるあの特許がだから普及しないから、普及したいからそんな高くは取らないだろうっていうふうな甘く見てるような気がするんですけど、安田節子さんどう思いますか。ですね、この遺伝子組み換えの時とあのゲノム編集の時も特許問題で言えばまた同じで日本負けてるんですよ。だからモンサントも特許、基本特許持ってるし、それからあの、デュポンですね、デュポン社も持ってる。で両者があのゲノム編集の基本特許を争いをアメリカでやってて、それでついにこの間アメリカが両方の特許を認めたんです。だからこれから応用化ができるって言って向こうは沸き立ってるわけです。で日本はその、遺伝子組み換えでも日本は技術先進国なのに日本で一つも応用化ができなかった。これも基本特許は全部アメリカで抑えられてる。だから日本が開発した、遺伝子組み換え生物を食品をですね応用化しようと思ったら特許料払わなきゃいけない。すごく莫大な高い価格になるから、結局日本はアメリカが望むような欲しがるような特許を取ってですね、それともクロスライセンスする、基本特許と日本の特許を向こうが欲しがるんだったらクロスライセンスで初めて応用化できるんですよ。だから日本が何が得意かって言ったら米なんですね。稲ゲノムを全部解析したから。だから稲だったらどこにどういう遺伝子があるかって分かって、それでそこでその働き、あの非常に有用な働きがあるってことを見つけたら、それをその特許して、特許にして、それをアメリカに、まあ、あの欲しがってる人にクロスライセンスで基本特許と、ね、交換して日本も農薬なんかできるっていうふうにしようと思ってるけど、まあ、農水省はそれで一生懸命米で税金使って遺伝子組み換えの米を、まあ、延々とやってるわけですね。でもそれが当たったら本当に国民のためになるのか、実際もう負けてるわけで、今度ゲノム編集でももうモンサントと、それからさっき言った何でしたっけ、デュポンか、デュポンも特許取ってる、もう負けてるんですよ日本も。だからあの真空なんとか真空 の非常にこうもみが多いあの遺伝子組み換えのゲノム編集の米を筑波で野外栽培実験してるでしょ。2022年には応用化できるって、あの野外栽培終わるって言ってるけど、それが果たして応用化できるか。もちろん応用化しては食べませんけどね、皆さん持ち上がらないと思うけど、収量の多い米をそのゲノム編集でやってて、それが果たしてもう基本特許抑えられちゃってるのにね、日本がゲノム編集で安倍さんがなんか知らないけれどその新しいあの技術革新 の要としてやれって言って今度取っていますけど、まあ、そんなのもう負けてるんですよ。そんなことをやるよりも有機農業のね発展の方に力を注ぐべきなんです。だから世界ではね、例えば韓国が韓米 FTA って韓国とアメリカの FTA で地産地消条例がアウトになったんですよ、ね、地産地消条例っていうのは新独自という韓国伝統の考え方で、地域の取れたものを食べるのが体にいいっていう地産地消条例で、で子どもたちの学校給食に地産地消で提供するってなんでか。ところがアメリカとの自由貿易を結んだらアメリカの農産物を邪魔差別するのかってことになるでしょ。それで、ね、それはやめなさいって政府噂が言えなかった。で韓国の人たちは地産地消条例ができないならどうしよう、頭弱く全部有機にしたんです。有機農産物を学校に入れるっていう条例にしたんです。そうしたらアメリカだって参入しようと思えば勇気を持ってくればいいわけでしょ。差別してないでしょ。地産地消は地域を限定するからアメリカ差別するってことになるけど、まあ、そういうこと言うこと自体がもともと間違ってるんですけどね、アメリカの言い分がね。でもそれで有機農産物を学校給食に入れるふうにした。台湾だって日本と同じようにほとんどの大豆はアメリカの大豆なんです。でそれも遺伝子組み換えでしょ、今や9割がね。それに対して学校給食には入れないってやったんですよ。子供をまずは守んなきゃいけないって。日本どこやってますかそんなこと。だからね、有機農業への転換はアンチ GM なんです。
自然のものを私たちがありがたく共生しながら環境を守り健康を守る、そういうものが勇気でしょ。だから日本がこれから日本がなくならないで未来の子供たちにそれを引き継いでいけるとしたら有機農業大国になるしかないんですよ。それを真剣に求めるべきだと私は思います。まあ、ちょっと特権の話かと全然自分の言いたいことをつけて言っちゃったみたいですみません。それでいいんですよ。ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあ次の方。ありがとうございました。有機農業の中には遺伝子組み換えの種子入らないということで今まで有機農産物は作られてきたと思うんですけれども、今度ゲノム編集に関して農水省が遺伝子組み換えではないとしたら、その種を有機、ほとんどの野菜は今有機の現場では F1 は致し方ないというような形で使っている部分が多いんですね。お米はF1 ではないですけれども、野菜に関してはその現実にはそういう動きが一方であるわけです。その中にゲノム編集がそういう規定をされると有機、本当の意味での有機が維持できなくなると思うんですね。ですからそのゲノム編集の種をどうするのか、それを有機の現場に持ち込まれる場合というのはすごく危険性が高いような気がするんですけれども、その辺いかがでしょうか。ゲノム編集はそれこそ一塩基単位で変更しちゃうから、その追跡、それを、ね、検知するのがとても難しいってこういうふうに言われてた。でもね、今その最新の技術でそういう変化をちゃんと検知できるようになりつつあるんです。だから検知するっていう技術開発をして、もちろん応用化はしちゃいけないのがまず前提なんですけど、どうしても応用化するならそういうゲノム編集のものには表示をさせる。で、表示してもそれが正しいかどうか、やってるのに表示しないものもあるかもしれない。そういうものに対してちゃんと検知技術を開発して、そしてそれで市場をチェックする。そして、違法なものにはもうその踊り潰しをねしてるなり、ね、厳しい、罰金をかけるなりして、規制していく必要があると思う。だからゲノム編集は検知できないからそのままでいい、表示もしなくていいって言ってるけれども、今の最新の情報では検知できるようになってきたって言ってますから、そういう技術をですね、国が力を持って力を注いでちゃんとそうした研究をするべきですよね。そして表示を必ずしてその種を売ると、表示もしないで売ってはいけないと、そういうふうなことは最低限必要だと。在来種の保全ですよね。バンダの柴さんたちがやってたような在来種を守る、世界中で種が効いてますから、この20世紀の中で 75% の生物多様性の品種は消えちゃったんですから、どんどん消えてますから。だからそういう意味では種の保全、品種をさらに多様性を守っていくってことが大事ですね。ありがとうございます。先ほどお知らせした署名用紙なんですけれども、これを使ってここにいらっしゃる方みんながこういう問題あるの知ってるっていう広めることに使っていただきたい。これで政府が満たしてもどうにもならないからって諦めるんではなくて、用紙は日本酒おっしゃらねえでお渡しできますので、どうぞご協力お願いしたいと思います。じゃあ次の方。ゲノム編集は延期を2つか3つぐらいまではいじってもいいということで、それは遺伝子組み換えではないという、この間も環境省やなんかの官僚のお答えだったんですが、実際そのことによってもやっぱりオフターゲットやモザイクなんかが起きる可能性っていうのは絶対あるわけですよね。そうです。でそのことについての質問をしてもですね、それは学識経験者の皆さんにお聞きしておりまして、今のところ危険性が明らかになっていないので、先ほど言われたようなね予防原則は適用しないわけですから、だから認可するんだというような話なんですが、その辺の危険性っていうのはどうなんでしょうか。はい、
っしゃるようにそのクリスパーキャス9っていうのは特にまあ今主流になってますけど、それはもう一番の問題はオフターゲットなんですね。狙ったところじゃないところも切断すると。でそれを切断した結果何が生まれるかは全く知ることができない。で分からない、その違う、なんていうか目的以外のところを切っちゃった時にその遺伝子がなくなってしまう。あ、ここに書いてあるんです、私が出したんだそう、それに対してですね、まあ、ここオフターゲットのいろんなあれがある、まあ、ここにせっかく出たと言いますと、まあ、塩基配列の誤認をする、同じ、まあ、二重塩基体の類似の塩基の配列っていうのはたくさんのそのゲノムの中で似たようなのがあるんです。まあ、ちょっと切っちゃうね。それからまあ濃い濃度にしないと働かないから、濃い濃度にするとますますそのオフターゲットが増えちゃう、すごいジレンマがあるんですね。それから遺伝子っていうのは一つのタンパク質を作るっていうふうにこのなってるわけじゃないんですよ。いくつもの働きをしてる。だから一つの遺伝子を一つの目的でこう潰しても、その遺伝子が実は別のタンパク質を作るのにも担ってた役割を消しされちゃうわけだから、それに結果どういうその生命体に変化が起こるかはわからないわけです。だからその今までにないタンパク質ができちゃったりとか、ね、してしまうと、まあ、アレルゲンになる、アレルギーが起こる、いろんなことが懸念されるわけです。でもオフターゲットのないようにできるかってできないんですよ、今の技術では。生命体はすごく 複雑にねこうなってる。だから動物をゲノム編集の動物だってその卵の分割をしていくところでもう微妙な遺伝子がいじられてしまったらこうすごいこう変異が起こる。でも全体を調べないと変異が分かんないでしょ、と膨大な時間とお金がかかる。だからやらないっていう論ですよ。遺伝子組み換えもそうだったんです。遺伝子組み換えの安全性も持ち込んだ例えば除草剤分解酵素が影響があるかどうかだけしか見ない。でも遺伝子組み換えした結果他 の細胞にもいろんな影響が出て今までにない物質ができてるかもしれない。でもその全体は調べられない。つまり調べようと、まあ調べられるけどすっごいお金と時間かかる。だからやらない、ね、持ち込んだ遺伝子が作り出す分解酵素だけを調べるっていうだけになったんですよ。ゲノム編集もそうです。オフターゲットの影響を調べるのは全部しらみつぶしに調べるっていうことで、とてもお金と時間がかかってできない。だからやらないっていう、その結果がね今いろんなことが起こってるわけでしょ。だからそう、だからこのオフターゲットの問題が解決されない限り本来認めてはいけないものなんです。でも産業化のためにねこういうふうにたくさんそのゲノム編集の結果突然変異をいっぱい起こしてる。でこれは今申し上げましたね、あこれ違うか、クリスパーって関係の存在の作用のため、標的遺伝子を狙って送り込んだクリスパーってキャス9が細胞核の 50% に塩基配列の変化も起こしちゃった。もうめちゃくちゃになっちゃうんですね。そういうことも今になって分かってきた。そういう後からねこれもあるよあれもあるよって言われてその前に驚かしちゃっていいのかってことですよね。アメリカは遺伝子組み換えの時にもバイオテクノロジーの会社が世界の競争の中でアメリカのバイオテク企業が打ち勝っていくために安全審査もしないで済むような簡単な実質的労働の評価でラベルもなく早く応用化してかけた研究を取り戻して利益を得られるようにってやっちゃったわけでしょ。それがもう今やアメリカでは、まあ、大変な裁判闘争になったりしてデュポンもねごめんなさいバイエルもねモンサント買ってしまったと思ってるような事態になって、まあ、バイエルももうすぐ消えるでしょうけどそういうですねようやくこのその結果が出始めてると。だから同じですよ、ゲノム編集も失敗します。私は言います。失敗します、この技術は。生命体のすごい不可思議な働きを私たちは全部知ってるわけじゃないんです。ごく一部しか知らない。それでこうやるんです。皆さん、魔法使いの弟子っていうディズニーの漫画知ってらっしゃる、ね、魔法使いがすごい魔法を使う。
弟子入りした弟子がそれを早く学びたいと思っているなかなか学ばせてくれなくてお掃除ばっかりさせられる。で魔法使いがお出かけになったでその隙に魔法使いの弟子はその師匠の部屋に入って魔法の本を読んで、あこれがそれなんだ、そのおまじないを唱えてモップに水汲み、自分の髪に水汲みを鳴らした。そしたらそのモップがせっせこせっせこ魔法で水を運んでいく。でその水がどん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 溜まっていって家中あふれて、ね、止めようと思っても止まらない。で自分はその後溺れそうになる。で魔法使いが帰ってきて、まあ、それを、まあ、すく止めたってことがあるんですけど、つまり魔法使いは神様ですね、私たちが言うの。で私たちがほんのわずか分かったことだけでやったけど止める技術を知らない、ね、その結果がどうなるかを知らない。でその結果大きな災禍を被ると、これはそれを暗示してると思って、私はまさにこの遺伝子工学っていうのは魔法使いの弟子をやってると思うわけです。ちょっと忘れちゃったかもしれない。ありがとうございます。先ほど緑の革命が失敗ということになります、はい。日本の現代の農家ではグリコサートの使用量っていうのはどのぐらいのもんで、例えば納豆を買うときにしても国産のものをなるべく買おうと思うんですが、今の話を聞くと日本でも遺伝子組み換えの大豆は作ってるのかなっていうふうにも思われるんですが、その辺と最近子供がアレルギーの子がすごく多いんですが、この農薬との関係っていうのは明らかになっているようなデータはあるんですか、それをお聞きしたいと思います。もう遺伝子組み換えの大豆は日本では作ってないんです、はい、だからまあ国産 100% の大豆で作った納豆をお召し上がりになれば大丈夫と思います。それからまあ子どもたちがものすごくアレルギー、そして日本の脂肪原因の1位ががん、これは先進国にはないんですね。みんなは先進国は心臓なんかがね、心臓疾患が1位なのに日本だけがんだ。それはやはりこのさっき最初にお見せしたその農薬を飲まずに基準緩和してバンバン使ってるっていうこと、これはまあ、農薬が使用がいっぱいこう増えていくっていうことは私たちに、まあ、そのがんとかアレルギーを引き起こす原因には大いに疑われる。で直接的に人にそれが原因があるかどうかという、さっき人体実験できないから因果関係の証明はできない。でもその疫学的に見ればこの農薬の使用量と、それから要するにその自閉症だとかいろいろな、ね、脳神経の障害の子どもさんが農薬の使用量の増加、まあ、ラウンドアップとかそういうふうなものの使用量の増加に伴って人間の疾患も増えてるっていう、まあ、それでこう予測する、疫学的に予測する、そういうふうな論文が出てきていますね。だから私たちがすべきは子どもたちにできるだけ農薬のないものね、そういうものを食べさせるようにするっていうのが防衛の一番の方法だと思います。今の農薬はね、グリホーサートにしてもそれからネオニコチノイド農薬全部脳神経やるんですよ。だから子どもだけじゃないんです、高齢者のいわゆるその司法省って言わないかなんだっけ、認知症、そういうのも影響がある、あるんじゃないかとも言われているんですね。だから皆さんが召し上がる野菜とかそういうふうなものについてもやはり農薬のないもの、だから私は前いつも言うんですけど、使った農薬の表示制度っていうのは必要だと思うんです。食品添加物は使ったら全部表示になったでしょ、それとね、使った農薬は表示する、そしたらみんなねぎょっとしてね、買わなくてね、勇気に殺到するんじゃないけど、すごいんですから農薬の使用量が。青じそなんてね、皆さん魚食べた後 の刺身食べた後とかあれで栄養が復帰したからいいかなって食べる、すごいんですから農薬、生姜もね、ああいうふうなの、だからそういうふうなものをねちゃんと表示して、使ってないものはみんなが買うようになると、みんな容器に動くじゃないですか、生産者も消費者も。表示一本で変えられると思うんです。で私がねこの農薬にも表示って言ったら、そんな高等向けのことを言わない方がいいよなんてアドバイスくださる方いたんですけど、フランスでは上院に提出されたんですよ、農薬表示の法案が。
った、これがどうなったかわからないけど、やはり考え方、考えることは同じなんだなと思いました。まあ、だから皆さんもぜひ、農薬の使用をね、こんないっぱい規制緩和して、バンバン農薬を使ったりっていうのはね、非常に問題ですね。まあ、さっきおっしゃった日本でもいっぱい使ってるんじゃないかって心配は、実際に基準がすごく緩まったら、その基準ギリギリまで農家が待ったかっていうと、そうではないんです。やっぱり今まで通りの、その必要最低限の農薬でやってらっしゃる方が圧倒的ですよね。だから農薬買うのお金かかるし、ね、だから効果のある段階でいい。だからあれ、日本の基準化の輸入のためが多いんですよ、主には。党に遺伝子組み換えが使われてるんじゃないかという話だったんですけれども、今表示精度が一応あるので、ね、5% までだったら遺伝子組み換えでないという表示が、ね、表示を見てね、はい、で国産丸大豆 100% 北海道のなんとかとか、ね、書いてありますよね、そういうのを選ぶになれば大丈夫です。安田節子さん、ありがとうございました。はい、また、はい、あるかわからないんですけれども、安田さんの命の講座という冊子がありますので、手に取ってみてください。後ろに置いてあって、無料です。ありがとうございます。栗尾さんとの男女検査をした農民弁の食パン、どの食パンのメーカーの名前が書いたのに載ってますので、ぜひご覧ください。ありがとうございます。日本消費者連盟は春と秋に連続講座を行っておりまして、今回春の講座の1回目ということで、今回2回目が7月なんですけれども、この続編としまして、大井町のキュリアン、ちょっと場所が変わるんですけれども、7月14日、あと日本消費者連盟が50周年を迎えますので、総会がありまして、それが6月16日に、連合会館ですね、6月15日、すいません、あります。では最後に日本消費者連盟の事務局長の高潔からご挨拶させていただきます。皆さん、今日は連休の最終日にもかかわらず、こんなにたくさんの方にお集まりいただきまして、本当にありがとうございます。こちらも予想していないほど皆さんに来ていただいて、ちょっと映像も見づらかったかなと思って、ちょっと申し訳ないです、すいませんでした。私たちは遺伝子組み換えに限らずですね、いろんな食の安全ですとか、あと暮らしていく上での安全、環境問題も含めて、いろいろ警鐘を鳴らしながら注射運動をしています。で、遺伝子組み換えに関しましては、本当に多分老舗と言っていいほど、日本に1996年に輸入始まってからずっと反対の活動をしています。で、今回ゲノムという新しいものが出てきまして、しかも何かわからないまま、どうも今年の夏にももしかしたら市場に出てしまうかもしれないというふうにマスコミで言われています。で、それはそんなことは絶対許してはいけませんし、私たちはそんなものを食べたくないという声をやっぱり消費者がもっともっと上げる必要があると思うんですね。で、政府は大体いくら声を上げても変わらないっていう諦めの方もいるんですけど、やっぱり消費者の声は大きいと思います。私たちがもう諦めてしまって何も言わなくなったら、これを受け入れたということで、どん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 私たちの欲しくないもの、将来の子どもたちにも影響がある悪いようなものが市場に出てしまう可能性がありますので、ぜひ諦めないで、私たちは署名活動をして、署名活動だけではなく、こういう集会をして声を上げる、あと役人に対してもこんなものはいらない、ちゃんと規制しろという声を上げていきたいと思いますので、ぜひそれには多くの仲間が必要です。で、日本消費者連盟は今年で創立50年を迎えるんですね。で、50年は通過点の一つではあるんですけれども、やはり半世紀ということで一つの節目ですから、これで、大きな集会を6月15日にして、その時にまた改めて遺伝子組み換えの問題、ゲノムの問題、そして今香害というのは香りの害という問題を耳にされた方がいるかもしれませんけれども、これも今実態どうなっているか、でこれもやっぱり私たちが声を上げていかないと止められない。で、一方ですごく苦しんでいる人たちが本当にいるんですね。で、そういった人たちと一緒にぜひ、もっと暮らしやすい、そして健やかな命を未来につなげるような
そういったあの社会にしていきたいと思いますので、ぜひ私たちの仲間になってください。で今後ろでですね、ご覧になった方もいるかもしれませんが、これ消費者リポートっていうのを出しております。月に1回会員になっていただくとお手元に郵送します。で私たちのモットーは、マスコミやその一般紙ですねが取り上げない、つまり取り上げにくいとか、取り上げなくてもまあ広告主の関係とか、まあ、政府への今忖度ってこともありますけれども、そういったものでなかなか取り上げないけれど、私たちの生活にとっては非常に重要で、やっぱり知らなくちゃいけないという情報をあのピックアップして載せていますので、ぜひ仲間になっていただいて運動を広げて、そしてこういう声をどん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 大きくしていけたらいいなと思ってますので、ぜひあの会員になってください。そうするとあのこういったあの集会の案内もあのコンスタントにできますし、あと会員割引もあのしておりますので、ぜひ仲間になってください。よろしくお願いします。で私たちこういうゲノム操作食品っていうこういう冊子も、多分こういうのは市販ではなかなか出ないんですよね。こういったものも出しています。で私たちはゲノム編集ではなくゲノム操作と呼んでいます。なぜかというと、編集って言うとなんとなくそんなに悪いっていう気がしないですよね。だけどこれは本当に命の元である遺伝子だったり DNA、 そしてあのゲノムを人間の手で都合よくいじる、操作するっていうことですので、そういったものには反対の声を上げていきたいと思ってます。これからもぜひよろしくお願いします。またお会いできるのを楽しみにしてますので、よろしくお願いいたします。今日はありがとうございました。